じだと思う。吸う人、吸わない人、好きな人、嫌いな人、様々であるということの大切さ、真剣に考えていきたい私たちです。JT。 それは大人が旅する不思議なエレベーターの死とリズム。リズムが意味を上回るときもあるし、意味がリズムを上回る